まあなんかこの辺がね、クォーターがうねうねしとるやつを削ったら前のパテがたくさん出てきましたね。多分全部にパテ入ってると思うんで、まあ全部取ることないので、まあ、上からちょっと修正をかけて、まあパテだね。やっぱパテで鳴らしていくしかないね。なみなみのデコボコ。はい。下の方もそうだからね。とりあえずまあひどいところ上だったもんで、はい。